はい、こんにちは、ジュリアです。カード開封動画493回目は2022年6月21日発売バイスクルーエレガントカルーセルレッドです。エレガントカルーセルは何回もねツイッターフレームクリエイター本音康之さんの本音ラボから発売のデザイン的には4作品目のデザインになります。というわけで開封したいと思います。箱を見ていきます。バイスクルエレガントカルーセル。カルーセルというのは、遊園地にあるね、大馬さんが回るメリーゴーランドのことを指すみたいですが、エレガントとついてってことね、かなり緻密に描かれた綺麗なデザインになっています。本音ラボの作品の特徴としては箱面、中面、両面全部フルカラー印刷となっています。かなり綺麗ですね。横面がエアクッションフィニッシュメイドイン USA、反対側がザ・ユナイテッド・ステイツ・プレイング・カード・カンパニー。上面がポーカー、特徴的なね専用クロージャーシールになっていて、スペードのエースが毎回使われていますね。バック面の方は上下対称、左右対称のメリーゴーランドになっていて、綺麗な感じに仕上がっていますね。下面がバーコード、2022年 USB-CC のアランガー TY 製でリサイクルマークです。それでは開封したいと思います。はい、切れ目を入れました。はい、でこれね、綺麗にドライヤーなどで温めて剥がしてる強者の人もいるみたいですけど、まあ、切るものももったいないのも分かりますね。はい、まあ一応のところカラーはそんなに変わらないですけど、フィルムを剥がすとこんな感じです。内面は真っ白、こちら側がバック面ですね。で1枚目はブランクフェイス、2枚目は本音ラボの今までの作品のね一覧表になっています。ギルテッドは一応あるんですが、作品としては1、2、3、エレガントカルーセルは4作品目になります。ボーダーの方はいつも通り細くなっていて、デザインが出やすくなっています。それでは表面いきます。おー、これはジョーカーとしてはかなり豪華かなと。向きはこうかな。今回のジョーカーかなり豪華ですね。で、さっきクロージャーシェルでも見たスペードのエースのマークはこんな感じで、真ん中にねこの部分がメリーゴーランドの丸部分になっていて、馬が真ん中に表示されているとねいう感じになっています。エレガントカルーセルプレインカードスカーレットエディション、色が赤なのでスカーレットってことですね。2022安いティ本音と、カスタムのピップスとカスタムのインデックスとフォントもカスタムになってますね。縦に細長いタイプですね。絵札のカードはカルーセルの中で待っている馬の絵なんですが、それぞれなんかジャックっぽかったりジョクインっぽかったり王様風の感じに装飾が全部違っているという感じですね。お、今回はトレトレっていう感じなので、ちょっと膨らみがある感じのダイヤになってますね。赤色のピペスは少し暗めの縁があって、真ん中が鮮やかな赤になっている。フルカラー印刷だとこんな感じにできるんですね。ダイヤの絵札、全然雰囲気が違うというか、なるほど、背景色が違ってますね。赤色のピプスがこの感じなのかな、暗めの背景になっています。で全然馬の装飾も違っていますね。あれ、クラブも背景がこの色ってことはハートと対になっているってことかな。はい、クラブの絵札、よく見るとね、かなり色数が多い感じですね。お、カスタムしすぎるとクラブってやっぱり木みたいに見えますね。ハートの絵札、やっぱりハートとス
スペードが背景色同じで、クラブとダイヤが同じ背景色みたいです。パープルとバイオレットとかいろいろ混ざった感じですね。で、ハートのエース、2019年のスタンダード54枚と2019年のスタンダードと同じ厚みです。スペインの方は高品質、弾力の方は両面柔らかいです。あんまり浮かないですね。ただパッと取ったところがここで取れるので、ほんの少しだけ反りがある感じです。それではファルを入れてみます。入っていかないのでベース側からいきます。はい、スーッとこちら側から入っていくのでモダンカットしようですね。はい、バイスクルエレガントカルーセルレッドを開封しました。というかね、中面にスカーレットエディションとあるので、色名はスカーレットってことかな。でこちらの方が本音ラボのいつもの感じで、フルカラー印刷となっていて、かなり綺麗な作品となっています。でこちら以外にね、これ以外の作品はこちらの方の見えないか、2019年の方にオールプレイングカードとか一番最初にデザインされたもので、その1年後にこれ出てるんですね。バイスクルフューチャーバーとそのギルテッドバージョンで、2021年、去年ですね、バイスクルオータムナイト、これハロウィンがテーマになっているカードになっています。で今年2022年にこれが出たばかりで、エレガントカルーセルメリーゴーランド、ね、デザインコンセプトになっています。それではジャンル分けします。2019年のスタンダードと同じ厚みなので、2モダンカット仕様の高品質、本音ラボと USBCC の、コラボなんですが、松井レーミングマシンとして代理店としての発売かな。まあいろいろコラボということで、でエレガントカルーセルメリーゴーランドのデザインコンセプト、こちらの方が、発注分だけで売り切れるとそのままなくなっていくので、レアレッグに確実になっていくと思います。バイスクルエレガントカルーセルレッドでした。よろしければチャンネル登録、いいねボタンよろしくお願いします。それでは